矛先が自分じゃなければ言いたい放題。皆様いつもありがとうございます。日いずる国 TV のお時間です。今回のお題はそこまで言っていいんかいについてです。お隣のメディアがもしかしたら中国を怒らせるような記事を出してきました。言ってる本人たちにも通じるような前半の内容と、まるで子供の喧嘩のような後半に分けてじっくりとご覧くださいませ。ドナルド・トランプ米国大統領が7日、中国の有名な SNS である TikTok と WeChat を禁止する行政命令に署名したのに続き、キャリー・ラム、香港行政長官を制裁するなど、対中圧力のレベルを最高潮に上げている。しかし、それにもかかわらず、中国はそれに対する後遺症を迎えることだろうという発言が発信されるだけで、特別な反撃を加えていない。中国は反撃をしないのか、できないのか。結論から言えばできないことに近い。韓国のサード事態に見るように、経済規模の大きい国は反撃するカードが多いが、経済規模の小さな国は反撃するカードが多くない。中国は韓国にとっては大国だが、米国にとってはまだ小国である。米国が中国の IT 分野に集中攻撃するや、中国が米国代表の IT 企業であるアップル社を攻撃するという予想が出ている。しかし、中国がアップルを攻撃するのは容易ではない。アップルは米国企業であるが、iPhone の全てを中国で生産しているからだ。アップルは台湾のフォクスコンに iPhone を委託生産していて、フォクスコンは工場を人件費の安い中国に置いている。フォクスコンは中国で約70万人を雇用している。中国がアップルを攻撃すれば、この労働者たちは失業危機に処すことになる。中国企業の米国進出より、米国企業の中国進出はかなり多い。中国は世界の製造業の基地であるためである。このような状況で中国が米国企業を制裁すれば、その企業が雇用している中国の職員たちは失業してしまう。このような生態系が形成されている以上、中国が米国企業に報復するのは自殺行為とならざるを得ない。現在まで米中の争いで中国が米国に一方的に押されているのはこのためである、との内容です。ああ、お隣のメディアは宗主国様をこんなに煽って大丈夫なんですかね。記事の内容としても確かに、今まで米国も自国の経済がダメージ受けるのを覚悟で中国に対して経済制裁してきたり、これだけの本気度を見せつけられると誰でもやばいって気づきますからね。つい先日も米国の保健福祉省長官が台湾を訪問すると事前に発表した際に、中国が怒り、台湾との関係発展を通じて中国に圧力をかけようとする米国の策略だとし、中国には軍事的報復を含めた多くのカードがあると脅しをかけていましたが、先日の10日には予定通り米国要人が台湾を訪問し、その同じタイミングで中国は戦闘機を飛ばして中国と台湾の境界線を越えて侵入してきたらしいですが、まあそれが精一杯の抵抗だったんでしょうね。また記事の中にもあるように、米国が香港の行政長官を含めた11人に対して制裁を科したことについて、対抗策としての中国からのお返しもご覧くださいませ。中国は米国の当局者や議員ら11人を対象に制裁を科す。中国外務省の趙立堅報道官が明らかにした。トランプ米政権が7日に決定した中国や香港の高官ら11人への制裁に対する報復措置だ。趙報道官が北京の記者会見で述べたところによると、制裁対象にはルビオ・クルーズ上院議員のほか、国際人権団体、
ヒューマンライツウォッチのエグゼクティブディレクター、ケネス・ロス氏、フリーダムハウスのマイケル・アブラモビッツ代表らが含まれている、との内容です。これ、具体的にどのような制裁かの確認はできませんでしたが、何かしら中国国内に資産や口座でも持ってるんでしょうか。じゃないと制裁のしようがありませんよね。それにしても11人やられたから11人やり返すとか、完全に子供の喧嘩です。こんな感じでメンツを保つために一応ポーズは取っているものの、中国内では揺れに揺れまくってるみたいです。トランプ米政権が11人に対する制裁を発表した同じ日に、中国では楊潔チ中国共産党中央政治局委員が、歴史を尊重し未来に向かうことで中米関係を揺るぎなく維持し安定させると題した文書を発表し、中米関係は世界で最も重要な二国間関係の一つであるとしながら、米国のごくわずかな政治家が私利私欲のために中米関係を非常に危険な状態に追い込むことを許してはならないと言ってる内容で、メンツと危機感の間で揺れてるのが分かりますよね。こういった状況なんで、先日にも動画でアップしたように、中国としてはどんな手を使ってでもトランプさん再選を阻止したいところですが、今では米国議会そのものが反中政策に足並みを揃えてるんで、ちょっとやそっとの工作じゃびくともしないでしょうね。話はガラッと変わりますが、個人的には三国志が大好きなんで、昔はいずれ中国には行ってみたいと思ってましたが、今では全くなくなりました。民間レベルでは大丈夫だと思うんですが、急に拘束なんかされたらたまったもんじゃありません。ましてやこういう YouTube チャンネル運営してるなんかバレたら、それこそ当分帰ってこれなくなってしまいます。さて、今回は宗主国を煽るような内容から子どもの喧嘩のような話でしたが、皆様はどう感じられたでしょうか。ぜひともコメントやチャンネル登録と高評価もよろしくお願いいたします。以上、お父さんを煽ってる余裕もあちらにはないと思いますよ。